おお。これ全部もう紅葉ですか？あ、違うところもある。あ、ごめんなさい。くしゃみしました。ごめんなさい。大丈夫？失礼いたしました。一応こうやったからね。あんまり、いいんでやらせていただきました。すいません。大変失礼いたしました。はい、取り乱しましたが、はい、紅葉してるところもあって、で、朝日に照らされて染まってるところもあるんですね。